架空の偉人列伝第703は、冷蔵庫の明かりを太陽と交換した電気技師、高尾圭介。深夜の実験で配線を入れ替えると、朝、台所が夜明けになった。世界の太陽は少し暗くなり、彼の家の牛乳だけが夕焼け色に温まる。停電の日、台所の空が落日になり、家族全員でドアをそっと閉じて一日が終わった。次回は、地鳴りを五線譜に起こした地質学者です。